何フェチですかって言うんですよ。手が綺麗な人がすごい魅力的に見える。広い肩幅、プロファイルを見た時のこの線。木村姐妹鬼月应景直播普理小条件阿布叫你爸。お盆は何をして過ごしていましたか？何でもスイカ。お外に外出しないでお家の中でみんなでのんびりしてました。木村姐妹在鬼门开的moment很应景的开直播啦，不小心又透露了木村家的秘密。家族共通の趣味はありますか？釣りですね。あ、釣りみんな好きだね。釣りみんな好き。でも釣り行った時に私は釣りをしないでいつもあの血抜きの役をやってる。血抜きしてるお魚と血抜きしなかったお魚の違いすごいよね。鮮度はね、うん、全然美味しい血抜きしたの。で帰ってきてみんなで台所でここが骨を抜くばりだ。で私も三枚おろしとか中の内臓取ったりする。一番大きな姉妹喧嘩はどんな内容でしたか？大きいのがなくてくだらないのが。不过姐妹俩鬼月不聊鬼聊结婚了，阿爸应该不想接受吧？結婚は何歳ぐらいにしたいと思っていますか？結婚？早め。そうだね、早めだね。ロケ。何？なんかちっちゃい。虫？なんか言ってよ、すっごいびっくりするから。でも早めに結婚したいと思います。あとなんか次の質問で子供は何人欲しいですか？女の子とか女の子2人と男の子1人。おお、3人？そう、多いなとは自分で思うけど私は多分2人かな。2人女の子がいいかもしれません。2人女の子でなんか年が近い、まあ、こういう感じの年がいいです。だってなんか何でも話せたり。異性のキュンとする仕草は何ですか？照れて笑ってる時とか。いいね。あ、でもパッて笑うのかわいい。うん、かわいい。多分笑顔すごい大切。うん、スマイル。あと髪の毛なんかシュパッて。好きな男性の服装は何でしょうな、何でしょうか？でもやっぱ2人で決まってるのがスーツが似合う男性。そう、絶対そう。スーツが似合う男性。うん、早口。何フェチですかって言う。でも私たち2人とも手が綺麗、うん、手が綺麗な人がすごい魅力的に。2人とも高い声より低い声の方が好きじゃない？イエス、ね、背中の何て言うの、うん、背筋その背中が広い、ロードショーで、そうそうそう、広い肩幅、頼りがいがある、なんかちゃんと守ってくれそうな、包容力がある。あ、そうそう。プロファイルを見た時のこの好き。ああ、ここの好き。上代。いや、そうだね。